線を電車が通過します。乗車口は安全策とホーム、大足元に表示をしております1号車から10号車です。列車がホームに入りますと安全策の扉が開きます。ご注意ください。黄色い電子ロープが
乗車口はホーム足元表示の1号車から10号車です。列車が到着しますと安全席の扉が開きます。ご注意ください。
道路に停まります。口のペタ股には止まりませんのでご注意ください。13番線安全柵が開きます。列車が完全に止まるまでは十分電池ブロックまでかかってお待ちください。お待たせいたしました。13番線に到着の電車は12時36分、終了のみ行きです。八戸に到着です。ご利用ありがとうございました。車内にお忘れ物、落とし物はなさいませんのでお気をつけください。13番線安全柵が